会の幹部を対象に銀券支部の本質とこれからの正しいあり方を研究討議する夏季銀道大学が7月28日から3日間本栖研修所で行われました。ただいまから平成元年度夏季銀道大学の開校式を行います。フランスのミッテラン大統領がね、詩吟剣舞とかやっておられるが、あらどういう目的でやっておられるんですかというかな、それは人間には肉体に対しては栄養がいると、食料がいると、魂に対しても栄養がいると、魂に対してはですね、国旗国家を大切に礼と節と義理と人情と親孝行がいると、それが不足しているから子供は親を殺したりするんだから、それをやってるんだと、その目的なんだと言ったところが、ミッテラン大統領がびっくりしまった。そんな芸術は世界で日本だけやと、あんたとこだけやと、そういうところで皆さん方はね、一番大事な魂に対する栄養を与える方々やから、そのつもりで今後とも一生懸命一つやってください、お願いしますよ。受講の言葉、私たちは財団法人日本銀券支部振興会主催、平成元年度夏季銀道大学の受講生に選ばれた栄誉を胸に秘め、礼と節をその本質とする銀券支部の真髄を極めるべく、大学の規則を守り、教官の指導に従い、大学の課程を学ぶことを誓います。ことやめよう他教世界の恒久平和と人類の幸せを願い、防災・救急の輪を世界に広め、豊かな住みよい生活環境づくりに献身する笹川会長。笹川会長の行くところには、夢があり、希望があり、命があり、明日への確かな証があります。